最近の一言、死ぬかと思った。お前はいつも死んでるだろ。私ってゾンビだったの。え、ゾンビって何？そうめんみたいなゾンビ。細そう、夏になったら食べようか。ああ、こいつついに食品であることを受け入れたか。食品の話題が出たので軽く解説。序盤はアイテム不足が心配なため弾丸系アイテムももらっておく。食品と関係ある話題かと思ったぞ。ここから食品と関係ある解説だ。紛らわしい。スタミナ回復。スタミナが一気に最大まで上昇したな。今回、私は余った装飾品でスキル、食いしん坊を発動させた。間違えた満腹だった。満腹な。肉系アイテムのスタミナ回復量を上昇させるスキル。序盤ゆえに食事でスタミナを引き伸ばすのが難しく、こんがり肉を焼くのも面倒な私には最適なスキル。肉系アイテムが対象だから、元気ドリンクには含まれないな。つまり元気ドリンクは携帯食料の介護官。携帯食料で睡眠状態を解除できるか。ところで、今お前は何をしている？今回は緊急クエストなわけだって言うけれど、そこで相手になるモンスターが魚のような外見をしていて、釣り替えるが有効なのだ。確か水没林で採取できた覚えがあるから、どうにか探し出そうというわけ。ああ、そう。見つけた。これで一本釣りが可能である。確か初期位置は4番だったかな？早速向かうぞ。いないのだが、海藻に擬態してることは知っているけれどそれすらないのだが。海藻はあったが、そこにはいないぞ。どういうことだ？記憶と違うぞ。これ初見だよな。いやー初見であることを完全に忘れていた。そうだとしても、初見時の初期位置と異なる配置しような。完全初見時代の私はものすごい迷っていたのを覚えている。さて今回のお相手は、あの草だ。さっき魚のような外見と言ってたよな。魚であり、草である。しかし海流種。そんな海流種、敵を強烈な吸引力で吸い込んでいる。魚なのか草なのか海流なのか掃除機なのか、そんな特徴山盛りポテトなのがこのモンスター。ジャナガブルである。さりげなくポテト加わった。ポテト入るわ。何言ってるんだお前。トライジーを最後に一切登場していないモンスターだけれど、ハンターからの復活要望はない。薄っぺらシャドウ。影が薄いと言いたいらしい。アイスボーンでも無理かもしれないけれど、いつの日か見てみたいよね。お、山菜じいさん。間違えた。山菜じじい。正式名称を言っているだけなんだが素晴らしく失礼だ。とりあえず応急薬ください。えっと煙、まだもらえるし大丈夫。所詮は山菜だ。引き換え券をもらわない限り二度と話しかけないからな。トライに引き換え券ってあったか？ないよ。それじゃあ二度と話しかけないからな。水没林は濁っていて見えにくいけれど、あの提灯のおかげでチャナガブルはよく見える。それでは早速攻撃開始。お、今回はスラッシュアックスか。トライ、すなわち今作で初登場した武器種である。技術云々の関係で開始直後では作れないけれど、以前から作れるようになって、早速使っていくぞ。スラークは張り付くことが重要だから、回避性能のある別個装備と相性がいいな。正直回避距離も欲しいところ。この水中の機動力の低さ、もともと機動力の低いスラークだとさらに低くなる。どうにか回避で近寄って、キル。無を外した。変わって沈んでいったぞ。あいつ、重いのか？密度の知識がないのか？私地球の科学は苦手でね。そんなことよりまた潜ったぞ。あっこれは、防御術は最高。お前が叫ぶせいでよく聞こえなかったけど防御術が発動したらしい。しかしこのダメージを見る限りもともとそこまで火力がないみたい。でちゃちゃ狙いか。スラークにそれはとても厳しいのだけど、また沈むのかよ。へんてこに動かれるとスラークはついてこれない。さっきからちゃちゃ狙いだな。あ、これもしかしてちゃちゃの方がダメージ稼げている説？それはない。絶対ない。きっとない。多分、だんだん勢い落ちてんぞ。もうこうなったらスラークのフリースタイルを解説してやる。八つ当たり解説ってやつか。わい？フリースタイルとは、Wii リモコンとヌンチャクを使って操作する操作タイプ。イカショーやめだ。視聴者の皆様も、両手に Wii リモコンとヌンチャクを想像して、フリースタイル操作を感じてみてくださると嬉しいです。スラッシュアックスは斧と剣、二つのモードがある。そのため、操作解説も二つ分やらなければならない。あ、これ疲れるな。頑張って体張って解説して。まずは斧モードから。まずは Wii リモコンを水平にした状態で A ボタンを押すと、縦切りを行う。もちろんスティックを入力していると突進切り。そして Wii リモコンを左右にひねりながら A ボタンで横切り。またひねりアクションか。剣士においてはひねりアクションが必要ないハンマーが例外なのだ。ただ斧モードにおけるひねりアクションはこれだけ。あとはマイナスボタンで切り上げ、そこから Wii リモコンを立てて A ボタン連打で振り回しができる。ひねりはないけど立てるのはあんのかよ。まあトライの振り回しは回避にも縦切りにも派生できず、モーション値も低いという残念性能だから忘れていいアクションとも言えていた。あ、もちろん Wii リモコンを振り回すことでも振り回しはできるよ。文字通り振り回すんだな。そして Z ボタンで剣モードに変形。ここから剣モードの操作方法の解説だ。まずは Wii リモコンを水平にして A ボタンで横切り。一番使いやすいアクションで横切りかよ。そして Wii リモコンを左にひねりながら A ボタンで切り上げ。へぇ、直接出せるのか。ダブルクロスでも出せるよ。Wii リモコンを右にひねりながら A ボタンで縦切り。右だと？右手に Wii リモコンを持っていると少しやりにくいひねりだよね。なんで一番使う技が一番やりにくい操作方法なんだよ。トライはクラシックコントローラー操作においてもやや特殊な操作性だったのもあるけれども、おなじみの縦切り連携をするには妙な感じに耐えながら Wii リモコンを右にひねって A ボタンを連打することになる。片手剣以上に面倒くさい連携
携だな。手首悪くしそうだぞ。ちなみにウィーリモコンを振り回せば縦切り連携ができるよ。つまりウィーリモコン振ってた方が面倒くさくないってこと。リモコンブンブンが最適だと。これは開発によるリモコンブンブン推奨のメッセージというわけか。真相は私にはわからない。最後にマイナスボタンで属性解放切りができる。あっちが属性解放好きだ。お前最近チャージアップス使ってるのか。使ってません。トライのスラッシュアックスまだ弱体化を受けてない前提期。それどころか強撃瓶の補正が 1.25 倍という強さである。初登場からすでに強撃瓶1強かよ。バリエーションに乏しかったからまだそれほどの格差はないけども。でこれは逃げないと食われる。うわー、行きろー。行ったぞー。あと一発受けたら力尽きる。瀕死状態だぞ。さらにここで気絶状態だ。これ1億いっちゃうか。私の連打力を舐めるでない。治った。よく。これこれ、元気になれってよ。元気だよ。元気なところを殴られたよ。ふざけるでない。チャチャは大真面目に殴ってくれてるんだぞ。愛の無知ってやつか。いやそれとはちょっと違う。愛の無知など存在せぬ。だから違う。愛情それは愛情だ。違う、失礼だろ。くらえ、ほら。加工食品による悪質なタックル。いやなんで使ったし。抜刀変形切りが Z ボタンとマイナスボタンの同時押しなもので、スパッとスパッパっていうイメージで切っていけ。ダシュって音がするぞ。ここで怒り状態。背中が膨らんでトゲが目立つ。ゲージ少なくなったから硬い。あれ、ジャナガブルって怒り時は背中が硬化するけれど頭部は変わらなかった気が。どうやら硬化した背中に吸われてるらしいな。クルペッコの時も思ったけれど、トライの判定にはどうも疑問がある。切り上げとかを使ってどうにかしたから攻撃するしかないな。この時代のハンターさんは攻撃を的確に当てるのが苦手なのか。まさにお前だな。いや違う、ブルドッグだ。なんで犬が出てくるんだ。と弾かれ、その追撃は辛い。弾かれるのがかなり狩猟に響いているな。響きまくり。それにしても提灯暗光の次はハリセンボン。圧倒的な魚尽くし。A の要素も入ってるな。魚の極致、しかし回遊種、魚類でも魚類でもない。真面目な話すると、魚類種っていうのは歩行できない完全な魚か。後ろ足が発達していて飛竜のような骨格をしているモンスターしかいない。4速歩行のチャナガブルは魚類種より回遊種の方が合っているわけだ。実際モーションを見てると回遊種特有の動きもするからね。おっと魚類説は？現状小型モンスターしかいない。これで提灯破壊完了。提灯を破壊すると、チャナガブルは先行攻撃をできなくなる。あれ？先行攻撃なんてやってたか？いやモンスターの特徴的な技は一通り見せている。軽くシークバーを戻せば、しまった、やっていない。間違えてカットしてしまったとかではなくて本当にやっていない。使ってない技を封印するのは最適ではあるんだけどな。みんな出し惜しみには気をつけよう。エリア4に移動。ここからは地上戦となる。ようやく地上戦か。チャナガブルはロアルドロスとは違って水中戦がメインだな。魚だし、こんな魚が地上をペタペタ歩いていても違和感あるよな。トライジーだと割と地上戦していたとは言いにくい。エクスプロアだと地上戦オンリーなのはもはや言えない。言ってるじゃねえか。聞こえてたの？ 540Hz で聞こえてたぞ。えっとうるさいのか静かなのかよくわからない。地上チャナガブルはモーションのバリエーションに乏しい。カミツと突進くらいしかしない。たまに尻尾振る。そして転がることもある。しかもチャナガブルは水中の仕様がかなり変わっていて、水中でも水底に足をつけ、地上戦と同じ行動が取れる。つまり地上チャナガブルは水中の劣化なのだ。今がダメージの稼ぎ時だからそのガキンガキンな。ゴアーガキンガキン。それはもうちょっと後。うおー、見えない場所から突然の強襲。これにはホラー映画もびっくりである。ホラー映画のハードルを下げるんじゃない。よ、盛大な悲鳴を上げている。さっきから弾かれまくって悲鳴を出したいのはこっちだよ。うわーどうした？どうしたんだよ。振り回しの陣痛と衝動に駆られてしまった。こんな時にチャチャは採取してやがる。次の動画で忘れていかないの刑に処してやる。地味にひどい。弾かれの対策として剣モードが役に立つ。圧倒的ガキンガキンのゴリ押しを食らえ。当時は最新式の使い武器なんだから丁寧に扱おうな。知るか？そんなことよりチャナガブルがついに弱っているぞ。この時点で15針か。吸われまくってるのが痛かったな。5分ほど道に迷って遊んでいたのもあるけれど。というわけでエリア8、チャナガブルが眠っている。画面中央のあたりで擬態しているのだけれど、睡眠エフェクトでバレバレだ。そんなチャナガブルにはとっておきを食らわせて続く。へぇ、水中のルドロスの攻撃って吹っ飛ぶんだ。やつあたりを込めた属性解放好きを食らうがよい。フルヒットさせたいからここで止めよう。再発動。うわぁ、この水星銃のフレンズ。ただの水星銃だ。水中にリノプロスはいらないのだ。うおぉ、えっとこでひるまないでしまったー。ルドロスを盛大に爆殺。何か恨みがあったのか。恨みがあったということにしておく。まるで八つ当たりだな。八つ当たりの美学ってやつよ。エリア8は他のエリアに比べて見えやすい。だからといってチャナガブルが柔らかくなるわけではないのが残念だ。なるわけないだろ。背中と足と尻尾以外肉質40以上の豆腐肉質のはずなのであるが、おっとこれは回避。せっかくの回避性能プラス1を無駄にするわけにはいかない。スラッシュゲージが減ってきたので変形切り。あ、終わった。ガキンガキンだったとはいえちゃんとダメージは入っていた。心眼効果でゴリをセルスラッシュアックスの特性を活かせたな。個人的にはもっとトライスラークの個性を出して華麗に立ち回りたかった。前回のボルボロスといい立ち回りのガバが見えてきているぞ。ぶっつけ本番のテイク1だということをしっかり意識しなくては。そういえばチャナガブル、口の中にカブトムシが見えるそうだけれど、水中ともあってよく見えないな。さて、緊急クエストを終え、次回は星4クエスト、ストーリーの中盤ということで、新フィールドも出てきます。ぜひぜひお楽しみに。じゃあ、お久しぶり、リモス様だ。今回の動画はいかがだったであろうか。当チャンネルの他の動画もぜひぜひ見てほしい。生放送も時折しているから、見てくださると我が輩は嬉しいぞ。次回の動画も楽しみに待ってくれると嬉しいぞ。